お世話になります、ひとりでございます。以前別の動画でレッツゴーピカチュウ EV の体験版で色違いは出るのかの検証を行いましたが、実は体験版はサンムーンにもあるんですよね。ピカ V は仕様上色違いが出やすくなっているので全然出てもおかしくない気がしますが、サンムーンの場合は色違いは出るのでしょうか。気になりますよね。私は気になりすぎて眠れなくなりました。多くの方も同じく眠れていないと思いますので、今回はサンムーンの体験版で色違いは出現するのか検証していきたいと思います。はい、ということでこれがね、ポケットモンスターサンムーン特別体験版です。なので体験版じゃなかったですね、ごめんなさい、間違えました。特別体験版ということでこれやっていきたいなと思います。いきましょう。完全に初めてなんで、おー、テルテルってなりましたね。あ、こんな感じで始まるんだ。どの言語、日本語でいきましょう、当然ね。はい、これで、あ、いいよいいよ。綺麗だね、やっぱ映像がね。いいよ。はいはいはい、どうなんの？ここで、うわ、いいね、音楽がね。トロピカルな感じだね。はい、ここでなんか出てくんの？博士とか出てくんのかな？ピカブイの時は、大木戸博士とか出てきましたけど、こっちの場合は出てくんのかな？しっかりなんかちゃんとアニメーションみたいなのあるね。いいね、いかついね。ピカブイとは大違いだわ。はい、手紙見つけて、3へ。手紙を読んでいるということは、アローラ地方に到着だな。引っ越しお疲れ様。君に託したポケモン月光川元気かい。あいつはあいつ熱いのが好きだからな。熱いアローラで熱いポケモン勝負を頼むぜ。うん、結構あいつとか熱いとかは言うわけわからんなみたいな感じだけど、書き忘れたのか手紙にも封筒にも送り主の名前は見当たらないようだ。3、市役所に行きましょう。引っ越し届を出さないとね。ちゃんと、何こんな現実的な設定なの。届け出の話とかしなきゃいけないのこのゲームは。うわー、いいなマジで。 3DS いいっすね。私このサンムーン全くやったことないんですよ。やっぱり XY しかり、やっぱ 3DS 系はマジで大好きだわ、グラフィックが。はい、ここでアローラ地方では挨拶もアローラなのよ。そうなんだ。アローラ、引っ越しの届けを持ってきました。どれどれは関東地方からいらしたのですね。あ、関東地方から来たんだ。まあ行くか。オッケー。あ、誰が来た。え、ライバル来んの？俺、ハウ、よろしくね。じいちゃんに頼まれて市役所に来てよかったよ。だって君に会えたもんね。はい、アローラ。いろいろ案内してあげる。オッケー。してくれ。なんかピカブイよりすごいさ、ちゃんとストーリーがあるんだけど。なんでやねん。これだけで終わりかな、もしかして。でも。行くぜ、勝負だ。ヤングースっていうのは、これ。ほんと、ザングースとほとんど名前一緒だね、ほんとに。てか、こっちさ、レベル36で相手25ってさ、高すぎでしょ、こっち。一発で倒せたわ。ポケモンセンターを案内してあげる。俺のポケモンも元気にしてあげたいしさ。あ、ポケモンセンター行けんだ、ちゃんと、このゲームでは。ピカブイではポケモンセンター行けなかったですからね。うわ、めっちゃ綺麗じゃん。うわ、博士いいね。すごいね、ククイ。裸じゃん。体験版のためだけでこんなセリフ用意したのすごいね。テンカラットヒルを進むのかな？いいね。はい。さすがに1回目で出てきたりはしないよね。おい、すごい。チャレーな、お前。ジャラコとジャランゴというポケモンが4匹いる。彼らを全て撮影するのが僕の試練だ。ぜ。これ、ニューポケモンスナップの伏線じゃん。ピカチュウも使えんだ。つうか、これさ、ポケモンスナップと一緒のようなさ、感じじゃん。まあ、こいつらを倒せばいいのね、全部。家庭って何？絶対今さ、家庭っていう声じゃなかったでしょ。鳴き声全然違えだろ。何最後。お、すごい。モンハンみたいな感じになってんじゃん。モンハンのなんか、相手出てくるやつみたいだね。ほんと。家庭って言うんだ。あ、主の、あ、これが主ポケってやつか。うわ、仲間呼ばれた。マジか。あ、今んこだ。マジかよ。お前出てくんのや。お、絆変化来たー。いいねー、かっこいい。イェイ、ゲットだぜ。 Z リングをはめた。もう一つ Z クリスタルも渡すぜ。なんだよ、それ言われても全くどんなアイテムかわかんないわ、これ。え、また戦うの？結構長いね、この体験版。すごい、ストーリーもちゃんとしてるし、なんか幹部みたいの出てきたよ。これ Z 技を使えってことか。スパーキング、ギガボルト。戦闘ムービーの中に文字が出てくるってのは、多分、ポケモン史上初かな？そういう意味でかなり新しいっすよね、やっぱ。うわー、ピカチュウ頭の上で跳ねてる。頭の上でジャンプすんのさすがにやめた方がいいと思うよ。最近はヘディングとかもさ、やっちゃいけないぐらいって言われてるからね。あ、これで終わりか。で、レポートをしっかり書き残した。え、レポート書いて終わるんだ。あ、確かなんかこの月光画とか送れるらしいですからね、確か。あ、これで何？最後ムービー。めちゃくちゃかっこいいムービーが流れて終わり？これ。すご。おい、ピカブイちょっと、やる気ねなさすぎじゃね？企画したら。
わあ、すごいすごいすごい。ムービーが長い。めちゃめちゃ豪華。はい、お疲れ様。で、これでなんか出てくる？製品版ではさらなる冒険が君を待ってるよって全部ひらがなで書いてある。じゃあ、ピカブイなんなのあれ。発売日とかな、一切なく。あれは別にその発売前にやられたやつじゃないのかな。特別体験版もう一回やったらどうなんだろう、これ。え、またできんの？改めて試練達成おめでとう。まだあるんだ、一応。あ、じゃあこれで終わりかな。あ、いろんなとこに行けんすね、もう。ちょっと色違い厳選、なんかしやすい場所っていうか、面白そうな場所探しましょうか、ちょっと。行けるところ。おい、ヤドンでさ、ここ先行けないっておかしいだろ。おい、ケンタロスだったら絶対突破できんだろ。間もあるし、こいつら吹き飛ばせるし。だいたいこいつさ、ケンタロスの効果でなんか吹き飛ばせるんでしょ？なんでヤドンは吹き飛ばせねえの？え、ポケモンを捕まえまくる捕獲チャレンジに興味ある？何？はい？どっちもはいだし、今。すごいね。それも珍しい。いいえとかじゃなくて。ポケモンどれだけ多く捕まえられるかのチャレンジ。うわ、すごい。体験版なのに、さらに、こんな要素もあるんだ。え、しかもまたこいつ出てきたよ。捕獲チャレンジでどれだけできるか試すんだね。すご。体験版だけでめっちゃ遊べんじゃん。しかも、ここで捕獲の仕方を教わるんか。しかも、こいつ2万個使うのか。やめます。なんかこういう変なとこに草むらあるから、まあ、こういうところのがなんか面白いような気がするから、ここでちょっと色違いやろうかな、厳選。はい、違う。もちろん違うね。はい、じゃあここに決めました。で、サンムーンといえば仲間を呼ぶ連鎖のやつあると思いますけど、体験版の手持ちポケモンだと多分きついんで、今回は完全にね、自然遭遇での色違い厳選やっていきたいなと思います。なお、サンムーンの色違いの出現率は4096分の1らしくてですね、まあこの数字は当然4096回やったから必ず出るっていう意味ではありません。で、いろいろ計算すると4096回までに色違いが出る確率は 63% 程度らしくてですね、1万5000回やると 97.4% まで上がるらしいんですね。なので今回は1万5000回やってね、それで色違いが出なかったら色違いは出ないとしたいと思います。はい、じゃあもうあとはただここぐるぐる回るだけですので、まあひたすらやっていくだけですね。もう多分動画あとカットするだけですよ。まあ頑張っていきましょう。はい、ということで1万5000回目いきましょうか。ラスト来るか。来てくれ、来てくれよ、頼むよ。あー、もう分かってるけど、マジで出ないんか。1万5000回やったのに出なかった。それあり。だってさ、ピカブイでは出たんだよ。しかもこれ特別体験版だからね。あ、だから逆に出ないってことか。体験版では色違いは出るけど、特別体験版ってそういう意味か。だからか、特別っていうのは色違いが出ない特別バージョンってことなんだ。マジ？マジでこれ何日かけたんだろう。めちゃくちゃやったんですけど、後でちょっと調べときますけど、何時間もやってそれで色違い出ないとかいう結果になるという、いや、これひどすぎでしょ。映えなすぎだわ。ちなみに今ちょっとツイッターでこのサンムーンの体験版で色違い出た人いるのかちょっと調べてみましたら、やっぱ目撃情報すらないみたいですね。まあ当時はそこまで SNS やってない人も今より多くなかったと思うんであれですけど、いや、やっぱ出ないんかな。まあ残り 3% ぐらいあるから確実に出ないとまでは言えないですけどね。で、なんか調べてみると、当時この特別体験版でサンムーンの色違いのポケモン全種類が分かったとか、なんかそんな情報もありました。色違いのデータはここに含まれてるのに色違いは出てこないというね。これもいかつい話っすよね、マジで。いや、マジでこんな時間かけたのに結構が出ないっていう、出ないっていうのはマジないわ。達成感がなさすぎる。ということで検証結果、サンムーンの体験版で色違いは出現しない、もしくは俺の運がクソ悪いでした。いや、この結果さすがにないわ。いや、出ないという証明の動画はちょっときついな。もう増田さん、ムンクの叫びをお見舞いするわ。